はい、配信開始しました。今始まりましたかね、うん、来たかな、うん、来たっぽいな。来た。あ、いい感じ。さあ始まりましたということでですね、恒例の音声&映像チェックでございます。はい、皆様ぜひともちゃんと聞こえてますでしょうか、そして見れてますでしょうか、コメント欄でチャット欄で教えてください。あ、来た来ますね。新生さん、こんばんは。玉木さん、こんばんは。はい、こんばんは。おこげさん、こんばんは。みっちさん、こんばんは。そしてひさん、こんばんは。斉藤さん、こんばんは。すごいね。あ、良好だって。あ、よかったです。音声、音楽、映像、 OK です。もうね、今週は話したいこと、話すこと盛りだくさんなんですよ、皆さん。今からやばいです。もうね、後でまた話すけどもね、ちょっともう資料が今週は過去最多ということでですね。おかしいよ、先週最多出したのに。先週更新しようってことじゃないの、はい、やっぱ常に昨日の自分を更新しろということで、やっぱり先週のね、僕物語も更新ということでね、まさかの怖いよ、65へということでですね。いやこれ100目指してるわけじゃないよね。3桁行きたいってわけじゃないもんね、バシさん。やっぱりね、ほら、僕のもそろそろ2年目迎えるじゃないですか。はい、はいはいはい、やっぱり、ね、上げてこうということで。いや、枚数は上げなくていいんじゃない、これ。もうこれ以上言ったらもう枚数、もう見てもらってみんなで見る回になっちゃうけど、いい、そう、ね、ページをめくる回みたいになっちゃうね、枚数は上がっていくんですけど、はい、放送時間は1時間きっかりを目指してますんで。きっかりだったことないんですけど。もう先週に関しては1時間半ぐらいありましたか。あれはありましたね。もう犯人突入しようかっていう勢いでしたよ、もう。いや、びっくりしましたけどもね。いや、なのでやっぱり僕らのおしゃべりのスピードを上げていくという、それしかないんじゃないかな。もうね、巻いてね、早送りみたいな感じで行くしかない。そう、皆さんもだから一生懸命ついてきてください。情報がすごすぎて。そうじゃないと、もうゆっくりじゃないんだ。この番組1時間番組って言ってるのに、本当にまともに1時間で終わんねえじゃねえかっていうね。本当ですよ。意見が来ちゃうかもしれません。1時間半になり2時間になりだったらちょっとね、長いですよ。そうです、毎週なんでね、言っても毎週なんで、ね、なんなら昨日も私、月一のね、はい、ツイキャスの生ラジオ配信、はいはいはい、篠田美沙子のグッドモーニング群内で、はい、2時間ぴったり喋らさせていただきましたんで。そうでしょ、すごいね、はい、もう口はできてます。よく喋れるね。あのね、あっという間なのよ、僕物語もそうだけど。あっという間、あっという間なの、2時間一人喋り。あ、そう、うん、それはすごいわ。何喋ろうかななんて考えないですからね。一切台本もなしで2時間、すごいな、行かせていただいてます。すぐパンって出てくるわけだね、もう次から次へと。すげえよな、本当に。だ、今週ももう今時計しっかり左目で見てますから、22時30分になった瞬間から始めていこうかなと思って。そうだね、もう時間がうまくいかないからね。そう始まりはしっかりしていかないとね。せめてね、ないしない始まりだけでも、あ、30分には始まったんだっていうね、そうだね、風に思っていただきたい。折紙さん、こんばんは。あ、こんばんは。ね、フレッチですね、いらっしゃってますね、続々続々と。ありがたいことでございます、皆さんね。ありがとうございます。生で見ていただけるのがやっぱり一番嬉しい。アーカイブも嬉しいですけどもね。本当ですね。チャット欄で ね、こうやって一緒に会話できるってのはやっぱり楽しいですよね。本当だよね、皆さんしてくれますからね、どんどん。そう。あ、カルアさん、こんばんは。こんばんは。うん、あ、みんなね、来てくれて、続々ね、入ってきてますか。さあ、ということで時刻は22時半となりました、みっちゃんとわしの僕のプレゼンツオンライントークイベント僕物語、今週も元気にスタートです。たえこさん、こんばんは。こんばんは、完璧だね。
ありがとうございます。完璧なタイミングだね。いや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 、彩子さんこんばんは。から今もう左目で30分になった瞬間にすぐ喋り出して、うん、喋ってる途中で彩子さんがねこんばんはってくれたんで、それも見逃さず入れてスタートしましたけどもね。 すごいな、温まってるし、もう意識がもういろんなとこ行ってるよね。もう大変よ。今日はだって60ページ超えなんだから終わんないね。終わらないよ。いやいいことだけどね。いや、いいことでございます。それだけあるってこと、たくさん話題があるってことですからね。本当ですよ、うん、たっぷりですね、はい、ということで改めまして、みっちゃんこと篠田光義でございます。そしてはい、わしいこと鷲尾昇です。今週もよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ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 、ちょっとね、天気の方は台風が向かってるなんていうニュースもありますけども、来ましたね。急角度で曲がってきました、こっちに。なんかもう驚きの角度なんか本当だよ、日本列島横に切るぞみたいなね。本当だよ、急にストップして曲がったよ、右に。あ、どういう本州の磁石かなんかですから、どうなってるんですか、ね、だから週末晴れる予定だったからね、もともとね。そうだ、いい感じだなと思ってたら、うん、これやばいわ本当に。いや、いろいろと心配なんですよ。まずやっぱりその僕の、ね、ファームの、ね、野菜たちが、はい、その雨風で ね、花もまだ咲いてますから飛ばされちゃうんじゃないかっていうのとか、うん、そうね、本当だよね。あとその後すぐ訪れる、まあ、来週の20日でございますけども、はいはい、ね、僕のファームに、ね、森山さんと加藤の涼介くんが来てくれるということでね、はい、本当ですよ。やっぱり青空の下でさ、はいはい、お迎えしたいじゃない、2人を。もう絶対的にそれがいいね。うん、でもちょっと最高の条件でやりたい。ここに来てやっぱりね、ワッシーさんのスーパー雨男がまたちょっとこううなり出したっていうか ね。そうだよね、この間もね、あのね、急にね、そうよ、集まろうかって言った日にかけて降るからね、数時間前ですよ。さあ、じゃああと2時間後ぐらいかなと思ったら雨が降ってきましたっていう。近寄ようと思ってね、ちょっと厳しいよな、うん、まあそんな話もしていきたいんですけど、だその日ね、まあでもそもそもそのみっちゃんの PC 教室なるものがありましたんで、うん、ありがとうございます。はい、今日はそんな話もしたいんですけども、ええ、とにかく時間がないよこれは本当だね、うん、時間なさすぎるんだよ。時間ないけどチャット欄にね、うん、やりますよこれは。ありがとうございます、うん、さす篠田くんが笑っていうこととねイベントが心配って、やっぱ心配でございますけど、でもね、天気予報今のところ大丈夫そうですね、うん、20日は、ね、うん、うんうんうん、そうそうそう、晴れることは晴れてくれそうだね、ね、うん、そして20日ドロドロぐちゃぐちゃな畑にお二人をお迎えするのにはもう忍びないですということでね。確かに、うん、ね、いきなり汚れちゃってね、こううわぐちゃぐちゃになって嫌だったななんて思い出にしておくしかない ね、 ね、やっぱ好きになってほしいからね。普段なかなかねやることがないでしょう、その農作業で、うん、もうドロンコまみれになるっていうね、まあ、大人になってなかなかドロンコまみれになることないから、それも楽しいか楽しいかな楽しいかないい風に言ってくれればいいけどね。ねえ、いやだからこうせめてこう前日からは晴れてほしいななんていう風に思ってるんですけどもね。そうですね、うん、ちょっと早めに抜けてほしいね。そうということで、まあ、先ほどもお話ししましたけども、はい、先日ですね、うん、ワッシーさんが我が家にやってまいりまして、はい、ありがとうございます。ついに実現しましたね。実現しましたね、言ってた PC 教室やっと、うん、はい、やりました。ありがとうございます。本当にでもね、あの後いろいろ考えたんですよ、うん、ワッシーさん、うん、果たしてワッシーさんは我が家に何時間滞在したんだろうと思いまして、はい、あの振り返ってみたんですけど、皆さんありがとうございます。まず、篠田家に到着したのが、うん、はい、17時ですね。そうですね、はい、夕方の5時ぐらいに到着しまして、でそこからまあ、はい、じゃあパソコンやりましょうかと言って、はい、まずはね OBS ね、和さん OBS、これは僕も言えるようになりました、やっとこの1年で。いやこれ、ね、最初にこの3文字が全然覚えられなかったんですけど ね。 OBS を知らなかったワッシーさんが、はい、もう先日 OBS を習い、うん、しかもその場ですぐ配信をするというね。ありがとうございます。これはもう素晴らしい快挙ですよ、和さん。あれは楽しいね、ほんとね。面白いでしょ。面白い、俺何回か見ちゃった、自分のあのアーカイブをわかるわかるね、切り替わる瞬間とかね、切り替わる瞬間を、うん、あと最初のこう切り替わるとことか文字が動いてるとかね、そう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 、
面白かったね。オープニングのところで喋ってるのも面白かったし、うん、はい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 、はい、うんうん、皆さんも結構見てくださったんじゃないですかね。 ありがとうございます、うん、で、うん、まあ、だからそれが OBS の勉強をして、じゃあ配信しましょうって言って、はい、なんだかんだ終わったのが夜中12時ぐらいじゃないですか、はい、そうですね。その後また違う、9時半ぐらいに終わって、そうそうそう、そっからパワポですよ、パワーポイントね、パワーポイントの今度はこれももう和紙さん、僕はびっくりしました、はい、おい、あのね、覚えがとても早い、うん、ありがとうございます。本当ですか、優秀でした。正直僕より全然早かったです。いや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 、先生がね上手だから本当に、いや素晴らしかったんですよ皆さん本当。いやでも楽しくなってきたよ。そうでしょ、ね、僕 の資料を交えながらやれたからさ、うんうんうん、余計ね面白かったよね。そう、実際のね僕 の資料をこう使いながらということで、そうそう、今和さんが言ってくださったんですけども、うん、皆さん、うん、実はなんと、うん、今日の今こちらに見えてます僕のの資料、はい、こちらすべてワッシーさんが作ってくれました。ありがとうございます。ありがとうございます。いやいや、ありがとうございます。初資料作り、ね、こんなに大変だと思いませんでした。本当に感謝しかありません。分かってくれたワッシーさん、本当にありがとうございました。これを1年毎週やりつつ、僕はちょっと頭がおかしいとこあるので作りながら生配信っていうものをやったりしてしまうというね。考えられない。喋ってたら進まないし、うん、ね、でも今ほらチャット欄でもありますけど、すごい進化、目覚ましい進化って皆さん言ってくれてますよ。いや嬉しいですね、すごい。いやでもこんなねとんでもない枚数になっちゃうね、またね、なっちゃう。でまたじゃあ掘ったもの全部入れていってたらね、ワッシーさんが作ってくれた回このね、はい、作ってくれたこの資料の時に限って60枚超っていうね、素晴らしい結果が出て。ちょっと料理増やしちゃってたからね、俺もちょっと それで資料をやらしてもらってる時に、うん、失敗したなって思いました。だから今日は多すぎたな、僕のオファーマンさんの皆さん、そして見てくださってる皆様、うん、今日はワッシースペシャルでございます、うんうん、はい、ありがとうございます。いやそんなことないですよ、もう資料作りからね、今月月1企画、うん、ワッシー料理長のお料理道場、すべて今日はワッシースペシャルということでお送りしたいなと思ってますんで、ありがとうございます、はい、では早速ですけど、和紙さん、和紙さんが作ってくれた資料を見てってもいいですか、はい、お願いします、はい、出来をね見ながらね、行きましょう。じゃあこちらでございます。ただパソコンはやっぱり壊れたまま僕のやつは直ってないので、また今月も今週もくるくるでいきますけども、お願いします。はい、じゃあ行きましょう。まず1枚目はこちら、1つ目の企画です。はい、僕の菜園日記いましたね。はい、ということで今週も本当たくさんのね投稿いただきまして、本当、はい、皆様ありがとうございます。ありがとうございます。そろそろね、あの僕の菜園の、うん、作っているお野菜も、はい、秋バージョンに変わっていこうかと、うんうん、そんな風になってきてますけども、今週は果たしてどんな投稿があるのか見ていきたいなと思っております、はい、まずはこちらの方です。どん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 ということで、はい、わしおのぼるさんです、お願いします。はい、ありがとうございます、はい、9月14日火曜日でございます。私は、うん、トマトが急激に花を咲かせ始めた。おろ、ただやっぱり実になる前につぼみがいくつか落ちているので心配と。わかるな、これは、うん、全然実になりません。はいはい、はい、ナス2本は順調に成長、うん、近日収穫予定。あら、この2本が終わったらもう実らないかと思っていたところに一輪の花がこちらで実ってほしいと祈ったんですけど、うん、残念ながら、あら、次の日落ちました。悲しいな。ありがとうございます。まあ、和紙さん大丈夫です。あるあるです。僕なんかそんなあるあるです。この夏ずっとそうですから。ね。そうですよ。なんなの本当に。なんだろうね、難しい季節なんだね今ね。いやそうなのかな、やっぱね、季節もあるのかな。さあ、じゃあまあまあそんな、まずでもトマトはね、はい、まあ、急激な花が咲いたりいろいろありました。まず見てみましょう、写真の方をね。お願いいたします。はい、行きましょう、こちらです。ドン。さあこちら。見えるかな。これ赤いの見えますよ。赤いのは見えますね。あと、あ、花も見える。ね、なって、そう、花がね、いろんなとこにね、もう、うんうんうん、でね、葉っぱも増えてきて、これどうなってるかっていうと、結構また葉っぱが増えてきたんですけど、はいはいはい。
実は相当上の方にあった葉っぱを、うん、俺巻いてるって言ったじゃないですか。言ってましたね。あの茎のところは、はい、それを思いっきり下に吊り下げて、あ、上にいた葉っぱをずっと一番下に持ってきて、うん、この状態になって、でまたこう葉っぱが増えてきて、で花も増えだしたっていう。なんかでももう一回いけそうな雰囲気出てきましたねって思うでしょう、うん、この段階になったら花咲いたやつは、はい、春先の最初の頃なんてもう全部トマトになってたのに、はいはいはい、一個もなりません。あ、花の状態のままストップしてるってこと？いや、花が順調に落ちていっちゃう。あ、この後だから14日以降全部花が、つぼみがあの咲き終わったら全部落ちていっちゃう。なん、どういう状態なんだろうね、そのそれっていうのはね。ね、花は咲けども実がならずっていうことですね。実がならずです。あ、全然。なるほど。ただの植物になっちゃってますね。咲いたら落ちる。それちょっと気持ちわかるんだよな、うちもそうだから。さあ続きまして2枚目。はいはい、これね、よりね、これわかりやすいよ。こういう感じで全部これがもうトマトになってたの。うんうん、はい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 。だからもうこれ豊作ですよ、これだったら。花はすごいけど、ね、この矢印があるところみたいな感じで、はい、折れたみたいな感じになるの、この。確かに、なんか先っぽがポロって落ちた、折れたみたいな感じ。そこだけ枯れたみたいにポキッと折れて、うん、もうあと落ちる寸前みたいになってる。へえ。これ時間の問題でポトッと落ちちゃう。なるほどな。これでもすごい花が咲いてるから、なんか元気そうに一見見えちゃうけどもって感じなんですね。そうなんですよ、うん、何が悪いのか。じゃ続きましてこちら、うん、うん、順調に大きくなってるんですけど、はい、やっぱヘタの部分がね、あら、本当だ、髪染めたみたいな感じ。本当に紫じゃなくて雰囲気変わってきたね。そうなの。でちゃんと紫で、あのエビ柄のナスとはまた別で、うん、ちゃんと紫になったんですけど、はいはいはい、この上のヘタの部分は相変わらず色が変わっちゃってる。でもおそらくこれも食べれると思うんで、もう少し収穫します、うんうん、まあそうだよね、あんま大きくなりすぎる前でも全然大丈夫っぽいなんで ね、うん、うんうん、これで最後になるかな。俺こっから急激にヘビ柄になっちゃうことないですか？大丈夫ですか？こっから大丈夫だと思います。大丈夫。あのヘビはもう特殊だった、最初からヘビだったんで、生まれた時からヘビだったんで。おそらくあれでしょうね、そのなんかこう落ち目めしべで、ね、受粉してとか、うん、そういう時に何かあったのかもしれないね。そうかもしれない、うん、ね、なるほど。続きましてこちらですね。ですこれですよ、はい、綺麗に咲きました。久しぶりに咲いてる咲いてる、いいでしょう、うん、この感じでいつもは実になってくれるはずだったんですけど、はいはいはい、これ期待した直後、はい、次の日にはさよなら、下にポトンと落ちておりました。なんなんだ、栄養不足、日照不足とかあるのかね、そういうのも。ね、そういうのがあるのかもしれないね、やっぱりね。もしかするとね、寒さに対応できてないのかもね、温度変化に。まあナスがだからその秋ナス的なところのタイミング切り替わって行くのかどうかっていうところもね。そうですね、気になるところですけども、ちょっと頑張ってみます。わかりました、作れるように。ありがとうございます、鷲さん。ありがとうございます。はい、続きましてカルーアさんですね、行きましょう。プチ唐辛子を初収穫、連休中に食べるラー油を作ってみようとネットでレシピを調べてます。いいね、いいね、美味しそう、うん、うまくできたらご報告しますね。そしてこのところの天候不良にもかかわらず、プチ丸ナスもきちんと色づいて育ってきたので、こちらも収穫しちゃいましたということで。ああ、いいなあ、いいね、順調。食べるラー油いいじゃないですか。食べるラー油いいね、美味しいもんね。作れちゃうんだね、自分。本当だ ね、自分でね。これ教えてほしいわ。こちらですよ、らら、見てください、素晴らしいの、ね、これも売り物っていうか、もう、ね、よくあるやつだよね、画像とかで、ね、フリー画像とかでありそうなやつだよね。だこのさ、プチマルナスは多分我が家の、うん、と一緒なんですよ、はいはい、あ、そうなんだ。そうだから、こんな感じに我が家もなるはずなんですけども、こう見ると結構大きく見えるけど ね、 ね、立派だよね。ねえ、まるまるといい形だよ、ね、いいですね、カルアさん。またザルがいいわ、これ。いや、ちょっとぜひとも、あの、食べるラー油できたらまた写真載せてください。お待ちしてます。お待ちしてます、はい、続きましてニコさんです。わしさん、お願いします。はい、9月15日、はい、トマトは伸び伸びしすぎです。伸び伸びしすぎ、うん、下に這わせたらかな、
下に這わせたら、うん、はがき、わかんない、2人とも漢字間違えてる可能性ありますね、これ。葉が傷んだので、うん、隣の豆が伸びるまでプランターの支柱立てて、うん、2年だよな、もう老眼かな俺。支柱立てて携帯で見てるからさ、曲がりかね、ま、曲がり曲がり、うん、実はやっと大きくなり花も咲いていますが、うん、新たな実はつかずと、はいはいはい、ナスはつぼみキュウリ、うん、ただ先週の寒い中で出た葉はみんな縮れて、うん、うわわかる、発育不良で心配です、はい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 、小ネギは土曜日に何これ巻いてです、ちょっと待ってよ、ちょっと待って、まずさん、僕もまあまあ漢字苦手っていうキャラクターになってもう早何年も経ってるんで、海老名出身の人間漢字読めないと思われちゃうんで、まさか俺も僕も有名なんで、小ネギは土曜に巻いて、はい、もう芽が出てきました、なるほど、あ、小ネギ土曜でもう芽って早いね、うん、早いね、こんなにすぐ出ちゃうの、じゃあまずはこちらかな、トマトかな、これですよ、あららら、ら咲き乱れてますよ花、これ全部こう分かりやすく書いてくださって、丸いとこが花なんですけども、すごいいっぱいあるね、でもこれだけパッと見たらワッシーさんとかもほら結構花咲いてたから、そうだね、ね、またでもすごく広がってて ね、元気だね、すごいね、いやすごいわ、こっからですよね、そのワッシーさんが言ってたみたいに花咲けど実がな、はい、できないのかどうなのかっていうのはね、ね、僕と一緒になるのか、うん、見ていきたいけども、さんはできるのか、そしてこちらですね、はい、おう、こちら丸のとこが、これはナスかな、あ、本当だ、花が左側とか分かりやすいけど、一番左ね、花咲いてるけどちょっと縮れちゃうと、ね、これもちょっと危ないかもね、同じような感じにならなきゃいいよね、確かにね、まあ、天候もなかなかつね、あのいい日が続いてなかったからってのもあるのかもしれないしね、本当ですよ、こればっかりは難しいけども育ってほしいな、あ、身になってほしい、これだ、これは芽が出てきたってやつ、もう小ネギ、小ネギのすごいね、かいわれみたいだけどね、これそうなんだね、そういうことなのかな、うん、ちょこちょこいっぱい出てきてるわね、え、まあ、小ネギもこっからね成長してくれたらね、またもう次秋バージョンで楽しみが増えるって感じですけどもね、ほんとですね、はい、また来週もお待ちしております、ありがとうございます、はい、続きましてミッチーさんです、お願いします、はい、9月15日、はい、ナスはつぼみがふっくらとし始め、うん、上にも新たなつぼみができました、はい、ミニトマトはこれがラストか、うん、バジルに栄養を取られているのかな、ガーデンレタスは葉より茎ばかり伸びて、うん、春に育てたのと成長が違っている気がしますと違っている気がします、本当見えないんだよ ね、マスター、あれじゃないですか、横長で見てます、横長だとね、うん、ちょうどねコメントとね今度ね被る、あ、なるほどなるほど、でもそれともコメントのこの途中途中で見た方がもしかしたら見やすいかもしれないですよ、あ、本当、うん、大きい画面してね、横画面にしてね、はい、ちなみに僕は縦画面ですけど読めますんで、老眼の可能性ありですとワッシーさん、一回メガネ屋さん行きましょう。ちょっと待って、これコメント読めないから、このですね。アボガドンも順調です。順調ですということで。マジかよ。とりあえずナスは、まあ、つぼみがふっくらとし始めたと。うん、で、新たなつぼみもできた。ミニトマトはこれがラストかもなと。ちょっとバジルに栄養を取られてるのかもしれないと。で、ガーデンレタスは早より茎ばかり伸びて春に育ったのと成長が違ってる気がします、アボカドは元気ということで、見てみましょう、こちらです、ドン、これ分かる、これはこれナス、ナスか、そう、つぼみ、そう、葉っぱは元気そうですけどね、そうなんだね、うん、みんな葉っぱはね全然ね元気か、だからどうなんだろう、夏バージョンでさ、やっぱりこう人間もそうですけど、夏に照準合わせると、うん、こう急に寒くなったら風邪ひいたりするじゃない、そういうのであるのかもしれないよね、ちょっとこうそっちに体を慣らしていくみたいなね、そうかもね、うん、葉っぱ大きいのが出てきましたということで、う
だまだまだ成長は止まってないということなんでしょうけどね。そうだね、うん、葉っぱは出てくるんだよ。でも同じような感じだね、ねみんな。そうだね。こちらトマト1個だけだ。1個だけ。確かちょっとシワシワってなってるかな、葉っぱが。うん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 、うん、もしかしたらちょっと心配かも。みんなやっぱ実ができなくなってきてるよ、ね、うんうん。まあ夏野菜ですからね、言ってもね。そうね、うん、違うのかもね、ちょっとね、時期がね。寂しいけどもね、うん、そうだね。そしてこちら、おー、すごいね、ガーデンレタスでございますね。こっちはすごいですね、うん、やっぱ葉物は強いのかな、これからもね。確かに。この上のはバジルか。バジル元気だね。バジルはいいね、これ。わんさか生えてますね、うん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 。いいじゃない、バジル大量じゃないですか。バジル、プランター全部バジルじゃない。バジルに目がいくね。本当だよ、うん、でこちらですよ、ま、アボカドンですよ。順調にでかくなってるね、これ本当に。教えて、もう教え、まあ、調べたらあれだけど、本当にミッチさん、これ本当、これ木になるんでしょ。 どうする、いつ植え替えますか。植え替えてどこかお庭に植えるみたいな、そんな感じじゃないのね。どうなんでしょうね、これね。どっかのタイミングで植え替えないと。うん。どっかにね。確かにね。ちょ、気になる。でも、順調に成長してますね、バジル。ああ、アボカドンね。アボカドンね。いや、すごいわ。これも成功ですよ、ここまで来て。いいですね。はい、続きまして、私、篠山武史でございます。はいはい。来たね。ね、まさかのちょっとは、僕の方は、成長させるのが難しそうなんでと。お休みいただくっていう形だったけど、そうそう、別企画ってことで豆苗の方をやらせていただくなんて言ったんですけど、うん、進展が。9月13日月曜日ですよ。ほう。我が家のナスに異変が。なんとここ数日でナスの花が10個以上同時に咲き始めたのです。咲きすぎだよ、急に咲く。こんな咲き誇ってくれて。葉っぱは生い茂り、花は咲き誇り、今までに見たことない状態に驚きと。いいじゃない。ええ、そして、うん、豆苗をやっとゲットしました。じゃあ買った。いよいよ伸びろ豆苗くんのスタートですってことでですね。はいはい。これがびっくりしたのよ、わしさん。びっくり。実はわしさんにもね、我が家に来てくださった時に見てもらったじゃないですか。はいはいはい。あのナス。うん。あれすごくないですか、なんかいきなり咲き。すごいすごい。咲き乱れ。ね、本当だよ、うん、花がもう至る所に咲いてたもんね。そうで、葉っぱも全然元気だったし、うん、やっぱ丸ナスのあの印象があるからさ、うんうん、蜜が見せてる。そうだよね、結構順調な気がしたけど。ただわしさん、皆さん、やっぱりね、あれだけ花が咲いてたら、うん、落ちてくるんですよ。だからいくつかやっぱりポトポトと落ちるんですよ。あ、本当に。そこはちょっとやっぱり皆さんも、他の方も言ってたけど、ちょっと心配なところ。落ちるんだ。うん、ただ数があるからちょっとだけ安心しちゃってるのは良くないなと思いながら。良くないね、落ちる可能性高いよね、ちょっと今のとこね。そうなのよ、まあ、天気悪いでしょ、明日明後日、うん、ここ心配。台風来ちゃったらやばい、守んないと。そうなんですよ。ただまあ一応写真見ていただきたいので、これ分かるかな、これちゃんという感じでですね。すごいよ、薄いのよ、なんかうちの花がちょっと白ピンクっぽい感じなんですよね。そうだったね。そう言われると紫っていう感じより薄紫だね。そうなんですよ。ですが、もう数えてないですけど、目で見ると、うん、もう15近くぐらい咲いてて。できすぎだっつの。急に何そんなできたことないよ。そうだから、そんなできたことないもん。マシンさんとか皆さんのね、僕のファーマンさんの他のナスの成長具合ずっと見てきたでしょ、数ヶ月。うんうんうん、こんなに一斉に大量に咲いてるの見たことなかったんで、ちょっとどぎまぎしてます。うん、あ、ただ今コメント欄でね、カルアさんが、うん、うちも薄ピンクなので品種なのかもしれませんっていうことで、うん、もう同じ品種作ってますから、カルアさんと、うんうんうん、じゃあこれは大丈夫なんだね。そっかそっか、そうだね。いや、もうできてもおかしくないけどね。そうなんですよ、ね、こっちもよく見るとね、奥も手前もね、ちょこちょこちょこってあるんですよ、つぼみも含めていっぱい。元気だけどね、葉とかももうすごい元気だもんね。そうだから今ミッチーさんも言ってくれてるけど、一気になると大きさは大丈夫なのかなっていうことで、やっぱりその栄養が果たしてちゃんと行き渡るのかなっていう心配が今度今ありますね、うん、そうね、分散しちゃうからね、うん、そうなんです。
そしてこちら、はい、和紙さん、皆さん来ました、はい、のびろ富美男くんということで出たな、はい、私だけの、個別の、なぜか変な企画が始まりましたけども、のびろ富美男くんがですね、なんと見つけたわけですね、我が家に、はい、スーパーで見つけまして我が家に到着したということで、やった、はい、こちら見ていただきましょう、じゃんじゃんじゃんってこと、はい、これです、袋に入ってるっていうね、もうあるんだね、炒め物にサラダを浸しにもっていうことでね、うん、これもう完全に買い物ですよね、これはもうね買い物です、食卓の買い物ですよね、スーパーから直でうちに来てくれたということでですね、ホームセンターじゃないんですもんね、そうですね、ないとかじゃなくて、はい、スーパーですもんね、スーパーでございますでこれがここから育つわけ、ここからですよ、だからまずはこれね、富美男くん、私も僕もやってみたいっていう方いるかもしれませんから一応お話ししますけど、うん、まずはスーパーで富美男を買う、そして袋から開ける、そんで、まず上の部分を切るっていう、この作業まずしてください、食べないといけないね、まずは一回食べましょう、美味しくいただきましょう美味しくいただいて前にこれ切ったやつ写真載せました、これ新たに、これ皆さんこんな感じで、いいじゃないですか、かわいいでしょ、かわいい、これ切り立て、こんな残すんだ下の部分、そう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 、これね、うん、調べたんですけども、うん、豆苗をより長くそして数回にわたり伸ばすためには、うん、この見ていただくとちょっとこのね先っぽの下に芽が出てるでしょ、ちょこちょこっと横にちっちゃい芽が出てますよね、わかります、この縦のところからちらっとこう白いところにあるんですけど、うん、これを残した方がいいらしいんですね、そうするとやっぱそこからこう成長またしやすいらしいので、なるほど、そうそう、真下まで切るんじゃなくて、まあ、これぐらいにしてくれと、結構残した方がいいんだ、そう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 、緑の部分、そうですそうです、みっちさん、でこれをねまず我が家では、まあ、こんな感じで、美味しく、いただいたということですね豆苗のまず食べたね、はい、まず豚肉巻きでね、やっぱこれが一番美味しいの、美味しいね、もう豚肉との相性は最高だろうね、間違いなかったです、100点でした、うーん、ニンニクも入れてね、シャキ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 、そうシャキシャキと生かしていただいて、いいな、そうなんです、美味しそう、ただまあこれはスタートですから、やっと我が家に豆苗くんが来たよってことで、はい、こっからいざ伸びてくれるかどうかって交互期待、伸びろ富美男くんのコーナーでしたありがとうございましたやった、やっと見れたね、富美男くんね、やっとお見せすることができた皆さんに、いや、いいじゃないですか、はい、ということで以上ね、僕の3位ニッキーでした、ありがとうございました、よっしゃ、来週も皆さんお待ちしております、はいはい、はい、ということなんですけど、うん、今ね写真で富美男くん、我が家の富美男くん見てもらったじゃないですか、はいはいはい、実は今、うん、富美男くん私の横にいらっしゃいます、お、連れてきました、ちょっと生富美男くんをね、うん、せっかくなんでこれ見えるかな、みんな、これこれもう生富美男くんもう出てきた、これ実はもう伸びてんですよ、昨日の今日で、早っ、これ見える、1本すげえ伸びてるけど、そう、1本2本3本ぐらいね、すごい伸びてんの、早いな、もう出来上がってんじゃん、次が。これね、なぜ今仕事部屋にあるかと言いますと、うん、我が家あの仕事部屋が一番朝一から日が当たりやすいんですよ。ほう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 。そっち方面にあるので、朝の日からお昼までは日が当たってるんですよ、うん、日光が。で、2つ窓があるので、どっちからも入るということで日当たりがいいので。仕事部屋で富美男くんすくすく成長中です。いいね。早いね。これ期待できるね。もう来週ぐらいにはできてんじゃないの。ね。もしかしたら来週には富美男くん、ファースト終了っていう形になるかもわかんないですけど。可能性あるね。うん、伸びていただいてね。ね。そうなんですよ。早そうだな。楽しいよ。やっぱすくすく育つから。ね。やっぱ目に見えるのは一番ね。うん、そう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 、楽しいよね、野菜はね、またほら外で育てる必要性がないから、
うんうんうん、なんかこう外気とか風とかそういうのも心配することないんで、うん、これね、あの初心者の方とかこれからちょっとなんか育ててみたいなと思う方、うん、おすすめです。豆苗くん本当だね、うん、で美味しいんだったら最高だよね。そうそうそう、ちょっとまたね、この豆苗くんの続きは写真でと文章でお伝えしますんで、お楽しみに。いいですね、はい、ということでね、ちょっとね、私あのこのお茶飲みたいですけどね。何それ、コーラ、うん、これ麦茶。何に入ってんのそれ。これこういうソーダストリームの入れ物です、これ。ああソーダを入れてるわけじゃないでしょ。違うの、ソーダストリームのところに麦茶入れたらなんかすごいソーダ感、コーラ感が出てきちゃって。コーラ感出てるよ、うん、すごいコーラかと思う。わっさ、なんで今僕がね、こんな喉渇いたかって言ったら、うん、すごいピッチでお送りしたからですよ。今11時、いい感じなんですよ。もう30分経ったの。もう30分経ってんの、気がついたら。こんだけ早いな、いいテンションでいいピッチでお送りしてるんですけどもね。はいはいはい、うん、でこの後、そうこの後ね、和紙料理長の企画行きたいんですけども、おいはい、まあ、その前に、まあ、我が家で PC 教室やってみて、はい、でそれでまあ12時過ぎぐらいまでね、まあ、先ほども言いましたけども、うん、この資料作り、はいはい、パワポ使ってやりましたね、作ってくださいまして、はい、でその後にね、それで、はい、もう12時過ぎてたんで、はい、あのもう帰れる時間じゃないということで、じゃあこのまま、うん、まあ、ちょっと軽く飲みつつ喋りつつ、うん、というところから、僕の会議にね、はいはい、発展しまして、はい、結果、夕方の17時に来てくださった和潮さんですが、はい、我が家を出てったのが朝方5時ぐらいですね。そうですね。きっちり12時間。きっちり12時間で。ありがとうございます。始発で帰られたということでですね。ありがとうございます。ありがとうございます。本当に。喋りましたね。喋りましたね。いや、喋ったね、和さん、あの日は。5時間ね。うん、でも楽しかったね。なんかいろんな話。楽しかった。またね、いつもこうやって僕物語の後、はいはい、もう打ち合わせ軽くしたりとかしてますけど、うんうん、がっつりね、あの膝を合わせて会議するってこと、ね、なかなかなかったんで。そうですよね、うん、やっぱあったりもね、なかなかできてないからね。そうそう、そこでね、今後の僕の、うん、まあ、2年目の僕のだったり話をしたり、未来の話をしたりしつつ、はい、うん、そんな中で新企画が、はい、浮かんだということで、後ほどそちらの方は発表させていただきますんで、皆様交互期待、お楽しみに。楽しみに、はい、それでは続いて参りましょう。お、今週のコーナー、今週のピックアップのコーナー、ピックアップいいね、発音いいね、はい、今週のピックアップのコーナーはこちら、和紙料理長のお料理登場。さあさあやってまいりましたよ、はい、ここからじゃあ、これのね、はい、料理長お願いします。ありがとうございます、はい、まあ、今回もですね、まあ、1ヶ月時間がありましたから、はい、うん、まあでもね、何の野菜を使おうかっていうのはね、うん、いろいろあったんですけど、はいはいはい、やっぱりこの季節はね、うん、僕のファームも含めて、やっぱり僕のさえもなんですけど、はい、やっぱナスとピーマンがどうしても増えてしまうんで、大量に取れてますから、大量にありますから、はい、そちらのを中心に作っていったんですけども、うん、はい、他のものも使いながら4品作りました。4品ってことで、ありがとうございます。4品今回やりましたんで、続々出てまいりますんでね。果たして今週はどんな料理が飛び出す、今月はね、どんな料理が飛び出すのか見てみましょう。はい、1品目、1品目いきます。こちらでございます。ダダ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 ダ、はいはい、1品目、はい、僕のナス入りゴーヤチャンプルー。わー、ゴーヤチャンプルってことで、ね、そうなんですよ、沖縄感ありますけども、これはね、うん、なんでゴーヤチャンプルいきなりなったかっていうと、はい、このゴーヤをですね、うん、僕の住んでるすぐ近くの農家の方がですね、はいはいはい、野菜を分けてくださるんですよ。あら、ご近所農家さん。そうなんですよ、うん、僕の始めてからね、やっぱ僕も興味あるから、はいはいはい、話す機会があった時に、うん、ちょっと僕もやってるんですみたいなことを話し込んでね、うん、そしたらちょっとよくしてもらうようになって、もらうようになったりして、うん、してこの夏はお裾分けしていただいたの。じゃあそうなのよ、いいゴーヤあるからちょっとこれ持ってきなっつって、うん、いただいたんで、ほう、これを使ってやろうじゃないかと。なるほど、
まあ、ゴーヤとしたらもうゴーヤジャンプル、はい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 、まあ、定番作っとこうじゃないかと。なるほど、そこに僕のナスが入っているということですね。もちろんです、これコラボレーションですね。素晴らしいです。入れてみました、ゴーヤチャンプル。じゃあちょっと1枚目いいですか、言ってお願いします。はい、1枚目こちらでございます。うわー、立派なんですよね、これ。そうです、これです、ゴーヤ2本。これだいたい何センチぐらいですか、1本。これはね、うん、20センチぐらいありますよ。あ、結構長いんだ。うん、すごい。でこれ2本だけに見せてるんですけど、うん、4本いただきました。結構いただいたね。いや、いっぱいあるんですよ。結構いただいたよ。やっぱね、農家さんやっぱすごいですね。これどんどん食べないと一人じゃもう大変だな、これ本当に。そうですよ、うん、これもゴーヤで立派だったから2本見せましたけど、なくならないから美味しい。いや、でも色つやもいいし、それをこんな感じ で、はい、うん、まずはねこう切りまして、うん、長の種取って、はいはいはい、でこういう感じして、やっぱこう水に浸すんですね。あ、なるほど。これもあんまり詳しくなかったんですけど、やっぱ苦味がありますから、うん、水に浸しますと。なんか水に浸すと苦味がちょっと抜けるんですよね。抜けるみたいですね。なるほど。もうちょっとね、ネット情報でどんどんやっていきますけど。いやいや、大事ですね。情報ないんで。ネットどんどん使っていかないと。使っていかないと分かんないんでね。うん、そしてこちら、うん、材料です。はい、まあ、僕のナスから、うんうんうん、まあ、もやし、はい。でね、ちょっとね、豚肉っていうのがあったんですけど、うんうん、よくやっぱりレシピとか見ると、うん、はい、こうスパムみたいなの使ってきて。まあ、沖縄料理風にね、よりね、沖縄に寄せるという意味で。そうそうそう、うん、してみようということでスパムみたいなのを買ってきまして、うんうんうん、それとあとニンニクかな、うん、こちらなんだっけな、卵かな、卵、うんうん、そう、あとで卵と混ぜますから。なるほど。はい、こちらを用意しまして、はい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 、調理していきます。そしてまずこうナスからいきましょうと。これですね、うんうんうん、まあ、まずナスからちょっと油染み込ませて、はい、炒めて、でも次いきます。どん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 、はいはいはい、どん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 。すごい、すいません、時間配分まで、わしさん料理長。とんでもない。もう俺ナス入れまして、はい、やっぱナスからいかないとね、油しっかり染み込ませた方が美味しいんで、はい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 。でもここにじゃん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 投入していきます。はいはい、もうどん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 、ゴーヤースパムとどんどん入れちゃいますよ、うんうんうん、はい、ここでちょっと塩とか振ったりとかして。あ、なるほど、味付けここは塩なんだね、はい、そうですね、醤油もでも、うんうん、行きました。あ、なるほど、塩と醤油みたいな感じだじゃん。うんですね、はいはい。でこちら、そしたらもうもやしも投入しました。うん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 、じゃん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 炒めます。いや、美味しそうだな。でも皆さんね、そうそう、料理やってる方はね、うん、もうなんとなく分かると思うんですけど、僕はもうどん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 入れてしまいまして、うん、ボリューム言ってますよ、はいはいはい、ほんで炒まってきたなと思ったら、はい、こう卵もね、さーっと入れちゃうと、入れてここにこういい感じスクランブルになってきて、うん、で最後今のところでごま油ちょっと垂らす、うん、ほうほうほう、あ、美味しそう、大好きなんで。でこれ盛り付けして、うん、ギリギリまで鰹節かけるのがやっぱ定番かなと思ってたんですけど、はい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 、冷蔵庫の中で桜エビ見つけまして、うん、乗ってるね。試しに桜エビ行ってみようと思って。確かに。桜エビ赤身の方がいいかなって彩りと思ってちょっとかけてみたんですよ、うんうん、鰹節やめて桜エビ行きました。なるほど。そうだから今わしさんが鰹節って言った時に乗ってるこれと思ったら桜エビに変わったわけですね。ですやめて桜エビに変えました、うん、なるほど。これがね、よかった、めちゃめちゃうまいですよ。いや、香ばしいエビの匂いも混ざって素晴らしい。これめちゃくちゃ美味しそうだし、写真もいいじゃないですか、わしさん料理長いい、うん、光の照りの感じもいいし、本当に、うん、素敵ですよ。これはね、ちょっとね、まあ定番のゴーヤチャンプルだったんですけども、うんうん、桜エビでちょっとオリジナリティを出して、うん、スパムも頑張ったんですけど、新鮮さんから新しいゴーヤチャンプルっていう、あ、嬉しい、うん、ただね、はいはい、豚肉の方が美味しかったかもな。ちょっとここはチャレンジいらなかったかなと思いました。イメージで沖縄感乗せすぎた、乗せすぎた。ここはね、シンプルにね、桜エビは良かったんですけど、うんうん、やっぱね、スパムの主張がちょっと強かったな。強いんだ。ゴーヤと喧嘩したかもね。こういうガチンコよね、ガチンコ。なるほどね。やっぱゴーヤも癖あるし、うん、ちょっとスパムが。スパムも味ついてるからね。そうなのよ。豚肉の方がガッチしたかなっていうのは個人的なあれもあるんですけどね。はいはいはい、反省点もあります。でもまだゴーヤあるんでしょ？ゴーヤありますよ。もう一度二度ぐらいね、チャレンジできそうですけどもね。
行きます、ね、行きます、もう。わかりました。ということで、一品目。こちら一品目でありがとうございました。ここはね、定番を言って。はい。続いて。続いていきましょうか。二品目、こちらでございます。カコンということで。豆腐ね。豆腐入れるのもいいっていう。豆腐も、ね、確かにいいね。島豆腐？そうね。島豆腐入れたらいいんじゃない？沖縄感。どうしても沖縄料理。やっぱり沖縄感、うん、入れて。そうね、沖縄に寄るならもうスパンまで行ったらね、そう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 、よかったね。あとはだから青森置いてでちょっとちっちゃめのちっちゃめのシーサーをちょっとこう箸置きかなんかしてそれぐらいやってほしかったかな。そういうことか、うん、そっかそっか、そうだねさあ2品目、続いて2品目、2品目はナスとゴーヤのキノコチーズミート来ましたということで、あれなんかまたゴーヤが全部入れたやつを名前にしましたこれゴーヤとなんかチーズは前回ありましたけど、またゴーヤが出てきましたね、これ。もうここはね、僕がもう定番にしだしてますね。はいはい、チーズを入れてりゃいいだろうみたいな感じで。先ほどと、ね、逃げに行ってますね。同じくナスとゴーヤを使って、そうです、そうです。そこにキノコも入ると。ええ、うん、ゴーヤはまだまだありますんで、ここは使おうということでね。またちょっとね、違う感じの雰囲気で楽しみですけども。ナス、うん、とゴーヤとピーマンがいっぱいあるのよ。なるほどね。使い放題なわけだね、そうそうそう、今はね。使い放題。なかなか大変なんですけど、いろいろね、はい、考えるのが。でも、あ、これ1枚目、いいナスじゃないですか、わしさん。これですよ。うん。僕らの僕のナスです。あ、これ僕のナスですか。あ、これ違うか。違うか。うちのか。僕の菜園ナスか。僕の菜園ナス。これ、照りこんないいのか。ちょっと前のやつだな、これ。もう最近なんかもうヘビ柄しかできてないからちょっと忘れてたけど、これ綺麗ですもんね、これ。最初の方はこれぐらいのできてたんですよね。そうなんです、このナス。これナス3本、これね、ナスでございます、ね、でまた出ました、ゴーヤ。ゴーヤ、はい、これ一緒でございます。これは何、これもうちょっと省きましたけど、うん、これも水入れた後ですね。はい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 、はい、ちょっとまあ苦味は取って、うんうん、でまあ同じように切ります。はい、ゴーヤチャンプルと同じような感じで、うん、まあこれどけときます、まず準備してできましたよ、キノコちゃん。キノコね、うん、すごいな。ちょっとあったんでこれ入れて、はいはいはい、キノコね。あとはなんとなくこうなって、あ、うわ、もうここが美味しそうなんだよね、すでにこの状態で。このナスはね、もうナスはやっぱ油ですよ。いいね、もうどんどん油の量が増えてます。染み込む染み込むから、ね、入れれば入れるだけ染み込むんで、うん、油をぎゅうぎゅうで焦げ目つくまでやりまして、焦げ目もまた美味しそうですね。いいで、あ、ミッチーさんがいい紫色ってこうね、うん、そうそう、照りがすごくなってくるのよ。確かにすごい綺麗ですよ、これね。もうこれでもうまそうでしょ。うまそう。ここに、あ、これまた別でだわ。そう、これね、ナスをね、一、うん、回ね、揚げるんですよ。はい、ちょっとね、とりあえず油先に、ナス先作っとかないと、うん、炒める段階からだとちょっと、すすいが悪いので、そうですよね。これ先に炒めて、十分吸わせといて、うんうん、ちょっと待機してもらえます。待機していただいて。待機して、うん、そこでゴーヤとしめじいきますね。ほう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 。じゃんじゃん、これ炒めていきますよ。はい。じゃんじゃん、じゃんじゃん、じゃんじゃん。あ、で、これ、ナスと一緒になったの、合流しましたね、これ。そうです。はい。もう今の段階で軽くね、まあ、軽くしようとかやったかなぐらいで、うんうんうん、まあ、そんなにがっつりつけてるわけじゃないんですけど。で、もうこれを入れちゃいます。うん、入れちゃう。じゃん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 、器にね、器に入れちゃいます。はい、そしたらもうナスも足して、うん、これ市販で買ったミートソースなんですけど、ほうほうほう、これ作ったわけじゃないですねこれはもう簡単にジョワーッと入れて。トマトで作ってないですか、あの僕の菜園の和さんちの。これは本当にトマトをこうすりつぶしてとかっていうレベルは僕にはないんで、うん、ここピーですね。ピーとしっかりね、ピーってやつでドロドロドロですねいいですね、いいんですよ。で、うん、とろけるチーズを、はいはい、もうごっそりです、ね、これはだってこれごっそりいかないともったいないもんね。そうやっぱりもうここはやっぱりいっといた方がいいですね。はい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 。だからちょっとミートソースのね味も強いんで、うん、ちょっと苦味もこれですよ。あ、素晴らしい。もう焼いたらこういうことになるんでね。ちょっとナス系はちょっと毎回チーズ使っちゃってるんですけど、うん、いやでも合うもんね。合うのよ、うん、ミートチーズが、焦げもまたいいじゃないですか、チーズの。これはね、うん、食べ出したら止まんないですよ、本当に。じゃあ味何点でした？これはね、
100点です。あ、100点。やっぱミートソースが違うね。手作りじゃないけど。やっぱもう市販ですからね。やっぱ、まあ、そうね。がっちりついてますから、味もね、濃いし。ちなみに、一品目のやつは、ゴーヤとナスのやつは、うん、ゴーヤチャンプルは何点ですか？和紙料理。60ぐらいにしてもらっていい？あ、60ぐらい。ちょっとスパムとね、ゴーヤが喧嘩したんで、どうしてもそこがね。豚肉にいっとけば多分ね、うん、高得点出せたんだろうけど、ちょっとだからそこはね、はいはい、あの見た目よりはちょっと反省点が多いんですよ。なるほどね。そう、でもこれは言ってます。これはもう100点100点言っていいと思います、うん、皆さんでもね、これちょっともう皆さんじゃもうちょっとね簡単すぎるかもしれないですけど、いやこれすぐ作れますか。手軽に作れて美味しいっていうのが一番いいですからね。美味しいです。うん、まあ、ナスを作った料理、ナスを使った料理ということで、もうゆかさんもね、美味しそうですね、お腹空いてきましたと。ああ嬉しいね、うん、そして玉木さんが、ああ絶対優勝ってことでね、もうこちら優勝なんですよ。もう皆さんのご意見の通り優勝なぐらい美味しいですね、うん、間違いないです。果たしてね、あと2品ありますから、これに勝る優勝が出るのかどうか。ああ大丈夫かな、はい、次なんだっけ、次あるね、はいはい、はい、いいですか、次3品目。じゃあ料理長お願いします。いきます。3品目こちらになります。1ヶ月でいろんなタイミングで作ってるからちょっと忘れちゃうんですよね。はい、3品目こちら。はい、僕のピーマン入り麻婆ナスということで。なるほど、やっとここでピーマン出てきましたよ。ピーマン来ましたね。今度はもう僕のファームのピーマンをね使って何作ろうか悩んだんですけど、うん、一番悩んだのはやっぱチンジャオロースいきたいなと思ったんですけど、はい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 、やっぱりナスがね大量にあるんで、うん、まあ、ナスももったいないじゃないですか。今のところナスもあの全部の種目出てますね。これナスはマストです。大変ですねこれ、運動会だったらナスが耐えないので。彼また走ってるねみたいな、いやいや、そんなレベルの。皆さんも本当お裾分けサービスしますので、皆さんぜひぜひ、ね、ぜひぜひ応募していただけたら、はい、本当にナスお送りしますんで、はい。まだ麻婆ナスはまた外れないんじゃないでしょうかねっていう個人的には思いますけども。そうね、うん、もうナスときたらね、まずこちらね、こちらです。はい、そうだからこういうふうにちょっとさ、うん、最初の頃収穫した時ちょっとこう傷んでる部分もあったんだけど、はいはい、ありましたね。ピーマンとか、うん、あったよね、うん、そ、まあ、そこのところはちょっと取りつつ、うん、行きましたけど、まあ、これが、まあ、僕のファームのナスとピーマン、ね、はいはいはい、ここからドンとからの、あ、いいじゃないですか。あ、まあ下ごしらえですね、まあ、はいはいはい、ピーマン切ってナス切って、うん、これはもう僕大好きなニンニクです。ニンニクね、これはもうね、あの間違いないですから、ね、スーパーでもうでっかい使ってます、ね、こんな大きいやつ、わかるな。いや、刻みニンニクみたいですか。チューブだともうすぐなくなっちゃう、ね、ちゃうからね。もう料理始めてからこれがないと。ニンニクは常に使うんで。大体マストですね、ニンニクはね。ニンニク、ごま油もちょっとね、いつ入れようかっていうタイミング伺っちゃいますね。わかるわ。ほいでこれだわ。もう色合いがすごい、色が綺麗だな、ピーマンの。もうここはね、うん、炒めてきます。じゃんじゃん。やっぱもう。もうナスはやっぱりね、油多めで炒めるのやっぱ最高ですね。そうですね、柔らかくなってくるし、うんうんうん、火も通してよくここまず炒めまして、うん、はい、でそこにこれもちょっとどかしまして一回、うん、火通した後ね、はいはいはい、でひき肉とニンニク先入れて、うん、まあ、ちょっと香りすぐプンときますんで、はいはい、そしたらこうひき肉をバテれて、うん、いきますよ、じゃんじゃん、じゃんじゃん、そしてこれだ。あー、うわ、なんかちょっともういい感じになってきてますよ皆さん。和紙さん、そうですね、ここにねもうピーマンとナス投入しまして、はい、ここに水入れて、うん、まあちょっとどうなんだろうと思ったんですけど、うん、僕が見たレシピの中ではめんつゆって書いてあったんで、ほうほう、めんつゆ、めんつゆを入れてみました。へえ、コクが出るとかそういうことなのかな、うん、なのかな、うん、これだよ。でごま油ももちろん入れました。あ、最後ここの段階でごま油ペット入って、はいはいはい、ラー油も入れまして、うん、ただあれ忘れちゃったね、あの唐辛子を、あ、唐辛子、ね、鷹の爪を、ださっきのね、うん、そうカラーさんのあれ欲しいぐらいだよね。あれ逆にお酢分け、ね、綺麗なやつあれ欲しかったよね。お酢分けサービスしてもらってお酢分けサービスでちょっと分けていただいたら確かにね、最強の麻婆ナスが出来上がったんですけど、ちょっとラー油とラー油のみでいっちゃったんですけど、はいはい、ラー油とごま油といきまして、うん、でご飯かけたいって言ってくれてるね。いや、これですよ、それでもってね、これでございます。いや、もうこれ片栗粉入れてちょっととろみ出して最後めちゃくちゃうまそう、やばい、
ちょっと僕ね、あの欲張ったのがひき肉多くなっちゃったんですけど。いや、いいじゃない。それがいいのよ。まあ、いい肉好きなんだよ。贅沢に。これはね、間違いないですよ。本当に。これ今、あの、マーボーナス最高っすよ。僕のパソコンとモニター2個あって、どっちにもデカデカとこのマーボーナスが出てるんですけど、うん、めちゃくちゃ腹減るね、これは。きついわ。これはね、ご飯にかけてもね、最高だし、つまみでももちろんなんだけど、ね。いや、ミッチーさんもちょうど、これはビールに合うなって言ってますよ、おばさん。間違いないです、ミッチーさん。これ間違いない。もう、グビグビいっちゃうっす、うん。またね、このナスのさ、しっとり感と、うん、ピーマン入るの最高だね。あ、そう。シャキシャキでね、あの、歯ごたえがつくから、あ、食感が変わるもんね。食感が良くなるんだ、うん。確かに確かに。美味しいしさ。え、辛さ的にはじゃあ弱いんだね。ちょっと弱いと思う、まあね、ただ俺もう辛いの好きだけど、うん、もうダラダラ出ちゃうんで、はいはいはい、汗が、ね、これぐらいが俺にはちょうどよかったもん。なるほど。爪入ってないぐらいが。逆に言えば、まあ、辛いの苦手な人も食べれますよという感じですね。食べれると思います。なるほど。辛いの大好きな方は唐辛子入れてもいいかもしれないですね。私も麻婆系はお肉を2倍入れますっていうゆかさんが言ってます。いらっしゃった、ゆかさん一緒だ。僕も肉、ひき肉大好きでね、5倍入れてもいいなと思いますよ。うまいじゃないですか、うん、何でも合うから。わかる、うん。これは美味しそうだな。これも100点でした。これも100点、味以上だな。100点以上、ね。これもいいです。もう皆さん試してほしいな。で、今度は、ここはあれだね、鷹の爪バージョン、うん。そうだね。また作ってもらって。激辛バージョンで。激辛バージョンも行ってみたい。汗びしょびしょ写真も撮るかじゃん。いいですね。食べてる写真も。こんななりましたってやつもお願いします。はい。はい。そして最後ですかね。これなんですよ、はい、皆さん。4品目。このまずネーミング、これどうなんだってね、ちょっともう僕も思ったんですけども。ヘビガワナスの焼きナス。いや、ヘビガワナスって何っていうね。そんな名前ないのよ。いやいや、できたんだもん。うちにはできたんだよ。うちには新種なのよ。4品目、4品目に何持ってきてくれてるんだっていうね。これヘビガワのナスなのよ、本当に。これ和紙いろいろ将来お店出したときにこれ、うん、あの書いちゃダメですよ。注文入りづらくないですか。ヘビガワナスって書いてあったら興味湧かない。これ興味は湧くけど、なんだろうっていう、その食べたくはないかもって思っちゃうでしょ。これそうだね、うん、そうなの。でも思うよ、これ見てほしい。じゃあもう一回見ましょう。思い出してください。そうですね、改めてね、皆さんにもね、うん、はい、行きましょう。こちらです、ドン。はい、ほらね、いいでしょ。すごいんだから。ガラガラでしょ。ガラガラです、ね。ガラガラも本当に。本当にあの、また僕のパソコンで見ると、改めて見ると、なんかもう、うん、アートみたいな。アートでしょ。これ、うん、できないでしょ、こんなの。できない。でね、また硬いんですよ。硬いんだ。カヘビっていうか、もうワニだよね。ワニ、ワニの。ワニ触ったことないけど、ワニとかだよね、硬さがもう。カチカチとは言わないけど、なんか硬いね。やっぱあの紫とは違うもんね。でもワシーさんとかのね、家庭菜園、僕の菜園で採れたこのヘビガワナスを、はい、まあ、調理してみようということで、うん、はい、食べていいのか分からずやりました、うん、やってみたい。まあ、切ったところ、これね、断面図と含めて、はい、まずこうそろそろ切ってみたら、うん、意外と中はそうですね、変わらないじゃん。種もね、めちゃくちゃいっぱい入ってるわけでもなさそうだし。そうなんですよ、うんうんうん。ただこっからどうしようかってなった時に、はい、これだけしかないんで、1本しかないんでね。そうかそうか、ヘビガワナスはね、貴重な一品だから。そうなんですよ、うん、ヘビガワナスの焼きナス、焼きナスなんですけど、はい、ヘビガワナスって言ってたのに、はい、皮むきました。それはしょうがないって。それはしょうがないよ、ね、頭の中で想像してみたのよ、うん、絶対出すなと思って、これこうだよなって、皮こうだよなっていうのが想像できたんで、うん、申し訳ないけどちょっとこうそがしてもらいましたね。ピーラーで。硬さ的にはどうだったんですか、切った感覚とかちょっと触った感じで言うと。いや、硬さ結構ですよ。だから絶対皮が硬い紫のナスでもやっぱりこう噛み切るとき大変だったりするのもあったから、うんうんうん、これは確実に、うん、まあ、噛んだら噛めるのかもしれないけど、美味しいかも微妙だし、食べていいのかもちょっと分かんないから。確かにね。そう。皮の部分は取ってた、まあ中は大丈夫そうだと。そうなの、うんうん。だからもうこのヘビ側は、ここで何ネーミングにはしたんですけど、うん、さよならしました。お役ごめんということで。
ありがとうございました。お疲れ様でした、はい、ってことで、これが皮をこう切った、剥いた後ですね。うん、全然普通のナスに変身しましたね。ここなんならちょっとなんかメロンパンっぽいですよ。なんかぺちゃんこにしたメロンパンみたいな。海老名だけに、ね。海老名だけに。メロンパンに変えたってわけじゃないですか。違うんですか、これ。ポルトガルのメロンパンを切って食べてましたってことじゃないんですか、これ。違う。違うサービスエリアの。ナス。でもなんか。でもやっぱりちょっと硬い、うん。ちょっと硬いんだよ。あ、そうなんだ。うんうん。今、玉木さんもトロトロになりそうっていうね。皮むいてこうやって食べると思いましたけどね。やっぱ染み込みますからね。うん、皮むくのいいなと思った。はいはいはい。でもこんな感じで。まあもういつも通り。うんうんうん。焼いていきます。焼いてってね。油で。はい。これも。ちょっと言えすぎて溜まっちゃいましたけど、うん、油を。調子乗って。急に早いんだよな。もう今日ゴール来るんだよね、急に。だって焼きナスですから。焼きナスだからね。基本的にこれ焼いて、うん、焼き終わったら、もうこの風車みたいに盛り付けまして。いや、素晴らしいじゃないですか。あとはもうこれ、タレとかないんです。タレないんだ。ポン酢かけて、うん、ポン酢とかかけて、ポン酢かけてネギ振って、ごまをちょっとかけただけです。ああ、でも美味しそう。もうポン酢だけで大丈夫です。さすがお酒好きの和紙料理長。もうこれはすぐできた。結局最後はまたお酒のあてというか、合いそうな。いい感じでしょ、焦げ目がさ、ほら、ミッチーさんも言ってるけど、ナスに戻った感じがさ、するぐらい、いい焦げ目で。確かにね。これは、うん、何点ですか。このナス、ほんとヘビナス、はい、120点ぐらいはあった。あのね、トロトロっていうよりは、うん、やっぱりちょっとシャキシャキしてたのよ、逆にね。ほうちょっと硬かったんだけど、うん、そこに油もちゃんと染み込んで、うん、歯応えもありつつ、いい感じのね、硬、うん、さでね、うんうんうん、食べ応えもあって美味しかったです。へえ、あ、じゃあ食感が良かったんだね、なんか。食感が良かった。シャキシャキっていう感じで。だから、これはね、次回、計画的にヘビー側を作れるようになんとかしたい。それが一番難しいじゃないですか。計画的にヘビー側ナス作りは。もう何が原因でいきなりヘビーが生まれたのか分かんないんですけど、うん、作りたいな。でもほら、明日のつまみにしようかなっていうコメントもありますよ。うわ、嬉しいな。ねえ、簡単に作れるし。いや、でもこれ作ってみたいと思ってくれた方はね、うん、焼きナスちょっとやってください。ヘビガーナスはね、申し訳ないけど皆さんちょっと入手できないかもしれないですけど。なかなか難しいです。そうそう、普通のナスで全然美味しかったんで、うん、焼きナス美味しかったですよ。もうどうしてもね、ヘビガーナス探したいって方は一応ググってもらって。もしかしたら絶対出ない。奇跡的に出るかもわかんない。ね。はい、ということで、以上4品でございました。和紙料理長、今月もありがとうございました。また来月もお願いします。ました。いやー、よかった。いや、すごいですね、4品。いや、ね、ただ、ナスが多いから、うん、ね、レパートリーがあるって言ったら、1個もないわけだからさ、やっぱりさ、見つけるのも大変だよね。でもね、いや、いいじゃない。今回この1年弱僕のファームやってきて、この夏やっぱりナスとピーマン、これだけ取れる、まあで言っちゃあれですけど、簡単にできてくれるというか、で100点以上のね、大きさのものができるっていうのは分かっただけでも、これはすごくいい情報だなと思いましたよ。本当だよね、うん、また作りたいもんね。そうそう、それこそこの時期をね、逃さずね。そう、また来年夏からもしね、何か作っててイレギュラーなね、うん、あの害獣ちゃんたちとの戦いに、はい、ま、敗れた場合、秋までの間にね、そう、どうしよう、困ったってなる前にすかさず、うん、よし、ナスとピーマンだっていう風にね、そうですね、やっぱりいけますから、困った時のです ね本当に、うん、いや、美味しかったよ、本当に。そうですね、まだまだ取れるでしょうからね、ここから、はいはい、もうちょっとまだいきますからね、うん、そんなとこまで話してきたんですけども、まあ、時刻はちょうど23時29分、あと1分ということで、ナイスタイミングです。ここで皆さん、うん、新企画の発表に参りたいと思います。来たね。はい、うん。なぜこのタイミングで発表するかといいますと、はい、なんとこの和紙料理長に関連した新企画でございますということで。ありがとうございます。さあ、皆様注目してください。
お見せいたします。こちらです。ドゥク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 ドゥン、ということでハッシュタグワッシー料理長の料理部発足決定したね。はい、ということで料理部ですね。このお写真ちょうどワッシー料理長が、料理になって、うん、ね、お店閉めた後にパソコンで悩んでるのかなこれはうちうまくいかねえなと、うん、うちの店なんだ大変だなってこうね、ね、エプロンとかカッポイかなこれ脱いで T シャツになってちょっとこうパソコン覗いてるみたいな雰囲気にちょっと売り上げ伸びてない感じだよ ね見えますけども、うんうん、こちらワッシー料理長の料理部、はい、どんな企画なんでしょうか。はい、こちらですね。はい、どん、料理部になって月一恒例企画ワッシー料理長のお料理道場で作る料理案を一緒に考えよう。こういうことですよね。はい、まあね、これまでワッシー料理長はい、もう1年弱ですけどもね、毎月いろんな料理を、作ってくださいましてですね、はい、今も言ってましたけども、例えばナスだけ、うん、ナスがたくさんありますって言うと、なかなかじゃあナス料理何作ろうとか、うん、じゃあ、和食がいいのか洋食がいいのか、イタリアンがいい、中華がいいとか、いろいろねあると思うんですけども、まあ、ワッシー料理長だけではどうしてもこの写真のように、ね、うん、何がいいんだろうと、うん、こんな風にこう頭を抱えてしまう、そんな日もあるとは思います。ありますね、はい、そこで僕のオファーマンさん限定で、うん、我こそはワッシー料理長の料理部になって、今回こんなのを使います、食材こんなのが使いたいと思いますって言ったら、こんな料理どうでしょうとか、うん、そんなのをね、アドバイスいただきつつ、でそれでワッシーさんと僕のツイッター上でやり取りをしていただき、はい、じゃあ今度じゃあこのじゃあイタリアンにしましょう、じゃあイタリアンだったらどんなのがいいでしょうとか、レシピを送ってくださいみたいなやり取りをしてもらうという、そんな企画でございます。そうですね、はい、本当にね、なんかレシピとかいただけたらね、うんうん、それを俺が頑張って作ってみるっていうのもね、やっぱりね、得意料理とか皆さんもね、うん、まああったりとか、はい、やっぱナスだったらこれ作ったら美味しかったよとか、うんうんうん、まあもちろんね、これこの食材で今回作ってみたいんだけどっていうのはもちろん僕から案出したりとかあるんですけど、はい、やっぱり季節によってね、うんうん、皆さんからこんな食材だったらこの時期いいんじゃないっていうのをいただいたら、はいはい、それで作ってみたりとかもしたいですしね、うん、ちなみにこの料理部に入るのってどうってやるの、大変なの、お金かかるの、ふざけないでっていう意見もあると思うんですけどもこちら簡単でございます。はい、先ほどこれありましたけども、単純に、はい、ワッシー料理長の僕のツイッターでのつぶやきに対してですね、例えばハッシュタグワッシー料理長の料理部とハッシュタグ入れていただいて、うん、書き込んでいただく、はい、うんうんうん、もしくは、ご自分のツイッターの方でハッシュタグワッシー料理長の料理部と書いていただいて、それを、うん、ワッシーさんだったり料理長だったり我々が、見ながら、はい、ね、チェックしてっていう進めていくっていうだけのことなので、はいはい、こちら僕のファーマーさん限定ということになりますが、ワッシー料理長のために皆様お力をお貸しいただけたら、そして、はい、あなたが進めた料理がワッシー料理長の手によってこちらで作られて発表されるかもしれませんということで、はい、乞うご期待、お楽しみにということで、よろしくお願いします。はい、ね、ワッシー料理長なんか一言ありますか。いや、皆さんぜひぜひね、料理部に参加していただいてですね、うん、まあ1ヶ月に1回なんで、うん、時間もありますし、そうですね、そうですね、まあじっくり考えていきながらね、うん、やっていきたいと思うんですけど、まあ近いところではまだ正直ナスとピーマンありますんで、はいはいはい、またナスピーマンで いや、いいじゃないですか。むしろ今こそ必要でしょう料理部の皆さんが。そうです、そうなんですよ。もうね、この今日の4品でも分かってもらったと思うんですけど、うん、こうやっぱね、同じようなのになってきちゃうんですよね、うんうんうん、長くやってて思いましたけど、はいはいはい、だからそこをもうひとひねりね、皆さんのこう意見とかも教えていただきながらね、うん、そうですね、で皆さんも作ってくれたりとかして全然構わないので、うん、確かに、それもあげてもらったりとか、うんうんうん、ね、同じものを一緒に作ってもらったりとか、あ、それもいいですね、一緒になんか楽しくできたらいいなと思いますね、うん、いや楽しそうっていうね、ぜひぜひ、さらなる創作料理も生まれるのかなとかね、そうですね、うん、皆さんのレシピに僕は勝手に何か加えてしまってるかもしれないですそれはねアレンジがね、和紙料理長アレンジが効いちゃってるかもしれないんですけど、うん、
まあ、そこもやり取りしながらね、はいはいはい、発表の時にちょっと私の言ったのと違ったよとか、うん、そういう意見もいただいてもいいのでそういうちょっとね楽しく料理をやりながら、はい、僕も育てていただけたらなと思います。いいですね。料理長としてね、僕自身も、はい、お願いします。はい、ということで、うん、以上、ね、今回のオンライン独立僕物語以上となりますけども、ありがとうございました。ちょうど5分遅れて、ね、5分、プラスして35分ということになっちゃいましたけどね。過ぎましたね。でもいいんじゃないですか、テンポ的にはね。そうですね、うん、なんとかね。そうそうそう。でそれこそ、まあ、散々言ってますけど、僕 の活動も2年目に、もうすぐ入ろうとしてますんでですね、うん、このように、はい、何々部みたいな感じで僕のファーマーさんの中でも、うん、まあ、こうやってね、はい、ちょっと興味あるよとか一緒にやってみたいよ、力貸してあげますよなんていう方がいらっしゃいましたら、うん、どしどし参加していただいて一緒にね盛り上げていただけたらと、そして一緒に楽しんでいただけたらと思っております。お願いします。それこそあれですよね、マシさん、なんかその料理部だったら料理部とかっていう名前で、うんうんうん、なんか例えばズームで、はい、あのこの配信とか関係なく、うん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 、ズーム使って時間にこの時間でって言って集まれる方、うん、実際にもう僕らとかと顔を合わせながら、こんなのどうでしょうああでしょうってやるのも面白いかもしれないね。そうだね、そっちの方が分かりやすいかもしれないよね、うん、だから僕のファーマーさん限定でもちろんね、もちろんもちろん、あの皆さんが入ってくださるっていうんであれば、もちろんね、うん、顔写したくないとかあれば、ズームだったらね、そうそう、顔消せたり画像だけ消して声だけでもいいですし、うん、なんかそういうやり取りをしてできたらみたいな、ね、そういうのもなんか面白そうだなと思ったね。参加してくれるかな、うん、料理部一人もいないみたいなことになったらちょっと3つしか入ってくれ3つも入ってくれないとね、ちょっとね、うん、僕は入んないですけど料理部には。俺一人ぼっちのズームで何やってるいやズームは僕ももちろん行きますよ。本当俺、うん、携帯で一人でパソコンのズームで入って携帯で入って2人で1人2役やるってことない。一応あの画面共有のとこ使ってね、マシさんが作った資料も一人でこうやりながらこうで、まあ、こんなんですけどって言ってでアーカイブ残んないから本当に一人でやって終わるっていう本当の一人のやつですからね大丈夫ですよ。皆さんほらお料理される方も結構いらっしゃるから、僕のファーマーさんの中でも、ね、いらっしゃるからね、うん、あの優しく教えてください、あの優しい気持ちで、ね、優しい気持ちで、ね、アドバイスくれて、そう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 いいですね。でもね、ね、そういうのもいいかもしれないね。そういう会議も取り入れていきたいですね、はい、ぜひぜひいろんなことをちょっと形にできたらと思ってますんで、もしそんな機会があればご参加いただけたらと思っております、はい、うん、お願いします。はい、ということで今週も皆様ありがとうございました。ありがとうございました。はい、来週は、いよいよ9月20日、月曜日、はい、祝日でございますけれども、14時から15時半の1時間半にわたってですね、森山英二さん、そして加藤亮介さんをお迎えして、僕のファームより我々4人で大収穫祭&青空トークショーっていうのを開催しますんで、楽しみ、はい、皆様ぜひともお楽しみに、はい、そしてチケットまだ購入してないよっていうね、僕のファーマーさん以外の方、はい、興味ある方はぜひともチケットご購入いただいて、はい、ちょっとチケット代のねちょっとあのアンバランスでちょっと安くしすぎたっていうか、あの結果的にちょっとあの僕のファーマーさんになった方が死ぬほどお得になっちゃったんですけど、ぶっちゃけって言いますけど本当に多分1ヶ月限定でもいいんでお得かもしれないですね本当に僕のファーマーになっていただいた方がもしかしたらお得かもしれないです、うん、配信も無料で毎週見れますしね。ちょっとあのバタバタしてて森山さんのイベントとかもあって、ちょっとあんまり頭が脳みそが働いてなかったのかなちょっとねそんな感じなんで、あのこの機会にねじゃあ入ってみようかなと思ってくださる方いらっしゃいましたら、ぜひとも僕のファーマーさんになっていただけたらと思っております、はい、よろしくお願いします。はい、ということで、以上でございますから、マスター何かありますか、大丈夫ですか。はい、大丈夫です、はい、また資料作りも少しずつお手伝いします。そうですね、ぜひともワッシーさんにちょっとお手伝いしてもらいつつお願いしようかな、はい、パソコンが壊れちゃってるんで今パソコンが直るまでは超ずつリアルな、そうだよね、そこもあるもんね、うん、パソコンが壊れてる問題からね、うん、そこが一番きついんでね。はい、ということで大事ですから、はいはい、お相手は、みっちゃんことしなみとしとわしいことわしおのぼるでした。それでは皆様今週もありがとうございました。あと一日頑張って元気にまた来週お会いしましょう。せーの、じゃねばー、バイバイ。皆様今週もありがとうございました。
先週に引き続きピアノ伴奏は私みっちゃんこと篠田光義がお送りしております。何週も何週もこれを言い続けたのでやめ時がわからなくなりましたこんな時もあっていいでしょう。あと2週間で40歳になります。40歳からもう少しまともに生きたいと思います。それでは皆様おやすみなさい。